1ヶ月間その天気予報が1日も当たらなかった。玲子は神を疑ってすまなかったとお詫びをした。それから間もなく〇〇月〇日〇時〇分台風上陸という神の命令を受け取った。1分も違わず台風がやってきた。玲子はあまりのことにびっくりした。その後また人間世界の天気予報は風速50メートルで低地は高潮の恐れあり、学校に避難せよとの命令を受けた。神の世界からは大丈夫とのことである。